皆さんこんにちは。テレビ朝日アナウンサーの並木まりなです。もうすぐミュージックステーションを担当して2年が経ちます。毎週多くのアーティストのパフォーマンスを見ていると、自分の中で音楽に対する憧れというのがどんどん大きくなってきているんです。でその中で私は音楽未経験ってどうやったらもっと深く知れるかなっていうのを考えていて、で今回ですね、私も楽器にチャレンジしたいなというふうに思っています。でその楽器はウクレレです。実際にスタッフの一人がウクレレを弾いていて、趣味で、で音色に癒されるっていうことと、あとは初心者でも間口が広い、始めやすいっていうこと、そして軽くて小さいのでどこでもいつでも弾けるっていう、この3つの理由から私は今回ウクレレに挑戦してみようと思いました。ということで早速ウクレレを買いにやってきました。ご覧ください、たくさんウクレレ並んでるんですけども、どれを買えばいいか初心者でわからないので店員さんに教えていただきながら買おうと思います。大倉さんにお話を伺っていきます。全くやったことがないから、弦楽器が初めてですか？木琴と鍵盤ハーモニカが弾いたくなります。そうですね、すいません。たくさんありますね。本当だ、なんかひょうたん型をイメージしてたんですけど、こうやって丸のウクレレもあるんですね。そうですね、まあひょうたん型の方が多いと思うんですけど、え、見えますか皆さん？すごい、わー、もっと上はあります。もうこれは何が何ていうかね、やっぱり個人作家さんがいる世界でもあって、一人の職人さんがすごい長い時間をかけて一本を組み上げる、作り上げるっていう世界なのね。唯一無二ってことなんですよ。それだけね、価値があるっていうところでお値段もかかってきちゃうんですけど、一番お手頃なのだとこれ、ちょっとこだわりです、ね、こだわりがある、こだわりです、こだわりポイントは何ですか？音に深みが、音が柔らかくふくよかで深みないですね。聞き比べると違いますね。エントリーモデルだけども、ちょっとこだわりが、そうですね、たくさん、はい、決めました。こちらのウクレレちゃんにします。イリカイウクレレって言うんですね。イリカイウクレ レ、ハワイ語で水平線っていう意味があるんですね。ヤシの木が可愛いですね。本当だ、あ、可愛い、ありがとうございます。ちょっと私のマイファーストウクレレ、そうなんですよ。それが持ちになればなるほど、うまくしたら、それがちょっとこっちは買いましたありがとうございます。綺麗ですね、6面の4番目なんですよ。お似合いだと思います。ありがとうございます。ということで、このウクレレを買ってきて練習しています。練習していたら夜になってしまいました。はい、ということでですね、最初に演奏する曲は Dreams Come True さんの決戦は金曜日という曲です。今週のミュージックステーションでもドリカムさんの曲をお届けするんですが、まさに M ステの金曜夜9時にぴったりの曲だなというふうに思い選びました。それでは聴いてください。 Dreams Come True で決戦は金曜日です。どうぞ。
最後の方も全然ダメだったし、序盤からちょっともう手に汗をかいてしまって、全然弦が弾けない、すっごい滑ってました。もう熱い。さあ、第1弾はですね、ドリームスカムトゥルーさんの決戦も金曜日という曲をお届けしました。いやー、まだまだですね、本当に下手くそ下手くそ下手くそ。ちょっと回を追うごとに上手になっていければいいなというふうに思います。ご視聴どうもありがとうございました。